吉宗評判記暴れん坊将軍。吉武、まだ腰が引けるぞ。川本、刀が下がりすぎる。小沼、今日はこれまで。いいか、みんな、事を挙げる日は近い。その腕を存分に試すの。いや、はあ、いつの世にもその時の知性に反逆しようという集いはある。金沢軍学塾の連中もまた幕府崩壊を図る一団であった。ご勘弁を。お直しのための軍資金だ。抵抗はやめろ。何、世直しだと。はあ、昨夜で三軒目、いずれも覆面の上峰内にて一滴の血も流さず。世直しか。その方の見込みは。はあ、ただいまのところ何一つ手がかりはございません。八方を手を尽くしてはおりますが。上様。じい。じい。何が世直しだ。じい。何でいたのか。じい。俺は出るぞ。なりませぬ。出ると言ったら出る。なりませぬ。じい。やつには尾張様がお見えでございまする。あの方は敵に回したら何かと面倒な方でござりまする。あの方の場合は相当ないというわけには参りませぬ。ご政務に船死んだなどと言いふらされても困りまする。安には帰ってくる。お帰りにならぬ場合はじいが困りまする。適当にせい。俺は腹の虫が収まらんのだ。上様。あら、新さん。邪魔するよ、頭。今朝からね、面白くないってお酒飲んでふて寝してるんだよ。そうか。あ、新さん、あいつち言っちゃダメだよ。調子に乗ってどんどん飲んじゃうんだからね。いいね。分かってるよ。おい、頭、何怒ってるんだ。新さん、大御さんは一体何してんだろうね。かと改めるじゃないしてんだろうね、一体。どうしたんだ。美濃屋へ押し込んだ連中はね、世直しのためだって言ってたんですよ。うん。世直しが効いてあげれますね。その通りだ。俺も腹が立って腹が立って。そうでしょ。うん。世直しやってるのはこの俺ですよ。他に言って言えば天下様だけですよ。盗人としてあってあった世のためだって。おかしい。おい、おさえ、新さんで一杯やるから酒持ってこい。新さん、
から言ったじゃないか、けしかけるなって。うるせえんだよ、この野郎。ブツブツ言ってやがって。酒持ってこいったら持ってこい。分かったよ。はいはい。頭、どんな思いつきでもいいんだ。役人の考えつきそうもないことは、なんかないか。それはね、新さん、近頃軍学塾っつうのがまた流行りだしたそうですよ。だからもしかしたらそいつらじゃん。それは江戸にどのぐらいあるんだ。よくわからねえけど、当夜二十じゃ聞かねえでしょ。よし、まずそっから当たってみよう。頭、おまっちゃんちょっと借りるぞ。元は確かです。旗本の三男坊で徳田新之助。あなた方では話にならん。塾頭に会わせてくれ。何？しつこい男だな。新規入門はならぬと言ったらならぬ。さあ帰れ。帰らんと容赦はせんぞ。命を粗末にするな。剣も使い方を間違えれば命取りになるぞ。ここは学問一途の軸だ。剣などどうでもよい。帰れ帰れと言ったら帰れ。あ、おまっちゃん、いや、ひどい塾だった。ところで今のは何時かな。もうやつですよ。一体どこまで連れて行くつもり。私も帰る。おい、まあ、おまっちゃん、そう怒るなよ。やつか。もう間に合わんな。上様、尾張様、お見えにござりまする。いかが取り計らいましょう。そうか。通してくれ。いや、参ったな。いい加減に機嫌直しなよ。一番人様、一の神様じゃ。やっぱり一の神様だ。んで一の神様、水臭いじゃありませんか。甲府から戻っておいでなら、何だってまっすぐ家来ないんですか。どうぞ行きましょう。いや、人違いだ。また、ね、女連れだからって気づかくてねえじゃん。行きましょう。人違いですよ。この人はそんな人じゃありません。行きましょう。ちょっと、一番神さん。お待ちどうさま。ありがとう。おみっちゃん、おみわさんは今二階のお掃除を。まったく、もう目の見えない人に二階の掃除なんかさせても、はしごたんでも踏み外したらどうするんだよ。おみお姉さん、私より上手なんだもん。おみお姉さん。はい。まさきさん、どうしたの？二階の掃除をするのは私の役目じゃないの。別に今日に限って気にしなくたって。いや、お美穂様はお侍の出だい。だから、あんまりこき使っちゃ申し訳ねえと思ってね。今更なんですよ。親の代からの浪人暮らし。一文なしの私を助けてくれたのはまさきさんの方じゃないの。そんな気遣いしてもらっちゃ、私の方が居づらくなってしまう。そうよ。急にそんなこと言い出しちゃびっくりするわよね。ああ、びっくりするって言やよ。俺は今、一ノ神さんそっくりな人に会っちまったんだよ。弟に？人違いだったんだが、それでふっと気になっちまってよ。人違いだったの？ああ。でもあれ、もしかすると女連れだったんで照れくさくなってとぼけたのかも。人違いよ。甲府勤番が江戸へ出てこられるのは半年に一度。まだ一月もあるもの。そうか。でも何から何までそっくりだったな。でも早いものね。一之進様が榊原様にご養子に行ってもう一年。
らっしゃいませ。迎えてくだ。はい。金沢様、吉武様、川本様、平山様、それだけですね。そうだ、それだけだ。お美代さんの好きな小沼正次郎はまだ来ない。好きだなんて。料理は呼ぶまで持ってくるな。はい。決命の者総員26名。もはや機は熟した。武士百姓町人が安心して働ける世の中、朝廷を中心にした新しい世の中。名士は尾張公宗春さん。我ら互いに知り合い、剣を学び、歴史を学んで5年。まさに機は熟した。みんなの命わしに預けてくれ。小沼さんがお見えでございます。当世。はい、どうぞ。小沼、これどういうことだ。あの人は目が見えません。そのように気にせずと。宗春様ご側近の吉岡様よりこれを。廊下といえば女房日。そうか、七つ藩に上様。その謎に間違いない。おい、そうだ。そうかもしれぬ。だが俺は賛成しかねる。将軍を暗殺するなど最後の手段だ。いや、時期尚早というより間違っておる。間違い。そうだ。我々の考えとは、我々の考えに賛同してくれる大名衆と呼応して新しい幕府を作るにある。将軍暗殺ではない。将軍を暗殺すれば宗春様の天下になることは必要。同じことではないか。違う。同じことだ。宗春様は焦っておられる。何？とにかく俺はどうあっても賛同しかねる。局面は変わる。やるべきだ。勘定院参拝は仏事、するとおそらく警備は手薄になる。寝るだけは寝てみよう。小沼、幹部のみんなが賛成しておる。危険だ。いくら飛び道具があっても足がつく。よした方がいい。待て。女に惚れると気が弱くなるというが、小沼、俺はやると言ったらやるぞ。じい、今城内で妙なことを耳にしたぞ。尾張殿が俺と雑談をして帰ったと申された様子。これは一体どういうことだ。さあ。誰ぞ、俺の身代わりでもおるのか。そのようなものおるわけがござりません。ではなぜ尾張殿が。宗春様はお立場上適当なことを申されたのでござりましょう。それよりも上様、明日七つ藩勘定院にご参詣お願い申し上げまする。勘定院は五代綱吉様の御代様上皇院様の菩提寺なればぜひとも。中止にせい。さもなくば大奥でのみ参詣すればよかろう。仏事よりも今日の方が大事。俺はこの手で世直しを叫ぶ輩を見つけ出すのじゃ。では明日もまた。うん。上様、江戸を離れになるんですか。いや、別にそう決めているわけではないんだ。何か俺のやってることに自信が持てなくなってきた。
熟党の言われるように堕落したのかもしれん。お美代さんと二人でどこか遠くて広いところで牛か馬を飼っている夢ばかり見てる。お気持ちは嬉しいんですけど、私のようなものただ足手まといになるだけ。どうしてそんなことを言うんだ。ごめんなさい、私人の気持ちが素直に受けられなくなってしまって。目が見えなくても俺の心は分かってくれ。お美代さん、でも小沼さん、男は一旦やりかけたことは最後までやらなくちゃ嘘よ。それが間違っていると気づいたときには。小沼さん、なさったんです。こんなに明るいうちからお酒など召し上がって。加護のまま御城内へ連れ帰りました。たった今。やはり俺の身代わりはおったのか。はあ、その者は一之進とは申さぬか。上様、あったのだ。巷で一之進ゆかりの者にな。一之進は気丈にもお加護の中ではうめき声一つ発せず、命を落としたことはまだ誰も気づいてはおりません。噂を聞きつけ、まもなく見舞いの者が駆けつけてまいりましょうが、手前上様にはかすり傷ゆえご安堵くださるよう申しておきました。一之進の亡骸は。ただいま加納殿が手厚く。家族には知らせるわけには参りませぬ。俺のために家族との別れもせずに。忠相、俺はどうしたらいいのだ。一之進に何と言って詫びたらいいのだ。忠相、教えてくれ。忠相。上様のその温かいお言葉、一之進が聞きましたら。上様、天下人のこれが定めでございます。吉宗暗殺未遂事件は
玉が吉宗の肩口をかすったのみであると直ちに世間に知らされた。と同時に町奉行以下の厳しい詮議が始まったのは申すまでもない。吉宗の心はいつまでたっても消えぬ怒りでいっぱいであった。じい、一之進の家族は。はい、姉が一人おりまする。確か目が不自由だと聞きました。何？目の不自由な女が弟の死も知らず。じい、上様、なりませぬぞ。一之進をどこで見つけてきたのだ。めぐめの辰五郎がある火事場で。何？そうか。おみゆさん、おみゆさんもうちょっとこっち座るね。な。あよ、お待ち。俺はこの上様には怪我なかったしな、それ聞いただけでももう嬉しくてたまんねえんだよ。ありがとうございます。はい、板さんよ、ちょっと構わねえだろ。うん、結構ですよ。あ、どうぞ。さあさあさあ、はい、お姉さん、こっちだ。いやー、それにしてもすげえ野郎だぜ。上様の命を狙うなんてよ。そりゃ何度も聞いたわよ。だけどね、上様がご無事だったのはいいけど、おみよさんとどういう関わりがあるのよ。そんなものあるわけないよな。だってさっきから頭はおみよさんに向かってよかったよかったって、まるで関わりあるみたいじゃないの。決まってるだろ、同じ喋んならお前、そら綺麗な人と喋った方がずっといいに決まってる。なんでよ。手遅れ、おみよさんには好きな人があるんだから。おみつさん、お前さん、いつまで騒いでるんだよ。上様上様って、兄弟や親戚であるまいし、火事でもあったらどうすんだよ。バカだなおめえ、この風のねえのに火事なんかあるわけねえじゃねえかよ。新さんが来てんだよ。お待ちだと二人っきりしといて心配じゃないのかい。新さん、よくそこ無事で。頭、どうしたのお兄ちゃん。よ、なんでもねえ、ちょっとお前駄菓子でも買ってこい。早く行って買ってこい。はい。新さん、ちょっと。新さん、本当に本当にようこそご無事で。あっしは一時はもう生きた心地がしなかった。頭、実を言うとな、上様、もしや撃たれたのは俺の影を務めてくれた一之進だ。一之進はお前がじいに世話したそうだな。今そのことを責めてるんじゃない。頭、俺のために一人の人間が殺されたんだ。俺は当分町を歩くことはやめようと思う。新さん、もう一遍言ってくれ。当分の間町に出るのをやめにしていたと。身代わりに人が死んだからやめるだと。あんた、そんなあやふやな気持ちで今までいたのかい。町に出る方も守る方も、これはみんな命がけなんだ。それぐらいの覚悟ができなきゃ、町に出たってろくな仕事ができやしねえ。やめるならやめた方がいいんだ。頭、新さん、どこへ行くんです。決まってる、一之進の家族に会いに行くんだ。新さん、
謝って済むことじゃない。そんなことは分かってる。だがこのままでは俺の気持ちが済まぬのだ。新さん、手応えは確かにあった。影だ。肩口に軽い傷なんてことはありえん。確かに胸に一発は命中した。あの男は吉宗の影だ。いずれにしても失敗には違いない。貴様、人ごとみたいに言うな。俺はもともと軍資金を奪うのも賛成ではなかった。塾の考えを一人でも多くの人に知らせ、そういう地道な努力をすれば次第にそれが大きな力になっていくことをもっと信ずべきだと思うんだ。何？今俺が言えるのはこれだけだ。馬、貴様、塾頭、お沼を放っておいていいんですか？塾頭！おい、いらっしゃい。一之進さん、一之進さん。俺は、ああ、こないだったのはやっぱりそうだったんだな。いやいや、いいんだいいんだ。女連れだったから照れくさかったんだ。俺は何をおと思ってんのよ。おい、お宮さん。お宮さん、一之進さんですよ。一之進。何をやってんだろうな、本日でってな。一之進。少し太ったよね。はい。でも本当は、俺はあなたが思ってるような一之進ではないんです。ちょっと、怒りますよ。さらに今のあなたのお宮さんと身分が違うかもしれねえ。いや、しかしね、たった二人の兄弟が久しぶりに会ったんじゃないんですか。もっと優しく言っちゃってくださいよ。一之進、よかった。よかった。あなたに会えるのが、まだ一月もあると思ってたのに、こんなに早く会えるなんて、本当によかった。一之進にゆっくり話があったの。あと一月も会えないならどうしようかと思ってたの。一之進さん、姉さんね。正吉さん。何も言いませんよ。どうぞ。正吉さん、久しぶりだ。他に客もいないようだし、一本つけてくれないか。はい、さん。おい、いったん、いつから飲めるようになったの？甲府は寒いからつい。やっぱり姉さんの前で飲んでみせるのは照れくさいや。はい、わかった。あ、みっちゃん、上司一本。はい。そういうものの言い方、ちっとも変わってないわね。あ。上様、それでいいんだ。それで。正吉さん、お願い、一之進と一緒に家へ帰っていいかしら。買っていってすいませんけど。なんてね、見せくせえな。いいと思うよ。またお前甲府行っちまったら、お前いつ会えるかわからねえんだよな。一之進。はい、姉上。お美代さん。お沼さん、養子に行った弟の一之進です。
一ノ瀬、お月様出てる？ええ、素晴らしいのが。そう、一ノ瀬、あの歌を歌っていきましょう。は？久しぶりじゃないの。あの歌っていうと。お父上の国の歌。お月様、桃色、誰が言うた、雨が言うた、雨の口を引き裂け。どうしたの？あ、いや、いろんなことを考えたら、どうも歌う気になれなくて。そう。お月様、桃色。お父上がよく言ってたわね。お月様は土佐の隠し言葉で、海の沖、桃色はサンゴ。沖でサンゴが取れるのは内緒にしておこうって取り決めがあったのに、いつの間にか広がってしまった。あれは天が喋ったに違いない。だから女に大事を打ち明けちゃいけないんだって。お月様、桃色、誰が言うた、雨が言うた、雨の口を引き裂け。それじゃおやすみ。小沼さん、私はまた甲府へ行ってしまいますが、姉上をお願いします。姉上が頼れる人はあなたしかいないんです。どうかよろしく、よろしく頼みます。牛や馬を買って暮らすのか、そいつはいいだろうな。言ってるだけよ、そんなお金ないもの。第一、目が不自由だし。姉上の目はもっといい医者に見てもらったらきっと良くなる。そんな、良くなるかどうかわからない私の目にお金なんて。金は天下の回り物だよ。バカね、そういうところもお父上そっくり。小沼さんって何をして暮らしてる人？金沢軍学塾の先生。小沼さん、私はまた甲府へ行ってしまいますが、姉上をお願いします。だから女に大事を打ち明けちゃいけないんだって。一緒に寝泊まりする様子なので、今夜は見合わせることに。そうか、そいつは帰ってこう告ぐ。いや、実はお主らが出かけてから尾張様に知らせがあってな、一から出直すことになった。来月堺の港で鉄砲300丁が手に入る。全てはそれからだ。そのためには金がいる。ちょうど明晩、横山町の総集屋に大金が入るという知らせがあった。そ
それにはどうしても奴の力がいる。気づかれなかったろうな。無論です。おお、大沼、気にしてたな。ちょうどいい話が。熟党、担当直入に言う。俺をしばらく休ませてくれ。考えたいことがあるんだ。いいだろう。ただし明日の夜だけは力を貸してくれ。そうすれば女と旅をしようと何をしようと俺たちは構わん。おにぎる、明日は何をやるんだ。あっち。いや、しかしうまい。やはり姉上の味噌汁は最高だ。そう、ありがとう。でもあなた甲府の話をしてくれるってちっともしないじゃない。何、つまらんところさ。山また山で、別にどってところじゃない。またそんなこと言って。上様を襲ったのは金沢軍学塾。今夜根の刻総集屋を襲う。どうしたの、誰か来たの。いや、誰も。あ、ご苦労であった。で、上様は。は、榊原一之進としてお美代さんのお相手を。そうか、上様も何かと気苦労の多いことだ。しかし上様はこのようなことまでしなくてはいけないのでしょうか。一人の女の幸せをないがしろにする者に天下万民のための祭りごとが収められるわけはない。そうであろう。あ、はあ。こうやって一日中向かい合っていても話してないもんだな。いいのよ、何も喋らなくったって。大沼さん。お美代さん、弟さんが来ていたんで遠慮していたんだが、しばらく旅に出ることになった。旅に、いつ。もうそろそろ。どこへ。信州だ。嘘よ。私にはちゃんと分かる。お美代さん、何をするんだ。小沼さん、姉上と一緒にいてやってください。姉上はあなたと田舎で暮らすことだけを夢見ているんです。どけん、どけん。何、このままでは安心して甲府へ行けん。ここを動くことはなりませんよ。貴様だ、どけ。あなたがしようとしていることは察しがついてる。お美代さん、この命を狙った不届き者、召し捕れ。Thank you.
馬を止めたのはこの俺だ。いいか、天下を覆しなど一気にできるものではない。人々の総意があってこそだ。貴様は冥土の土産に聞かせてやろう。お前たちに鉄砲で狙われたものだ。吉宗、一之進の敵を取る。それは一之進のものでございます。一之進が辰五郎様のお世話で榊原家養子に行った時からお役目を察しておりました。その時からお上のために役立ったものと諦めた。何のことだ姉上。一之進は熱い味噌汁が大好きでございました。お役に立って嬉しゅうございます。今日一日一之進と一緒に暮らすことができて楽しゅうございました。許してくれ。もったいのうございます。それからある日、お美代は吉宗の計らいで蘭方医の手術を受けることになり長崎に旅立った。行方知れずになった時、長吉がどれほど心配したか分かるか。
長吉は堅気のタバコ屋としてきれいな体になったお前をおかみさんに従ってるんだ。おこれ、おこれ、あっ、うん、化け物。次回大江戸一のドジなスリにご期待ください。